4ヶ月ぶりか、4ヶ月ぶりくらいのキャンプか。気持ちいい。乾杯するか。乾杯。ローストガーリック味、避けるチーズ。どんなもんだ。黒胡椒。うまっ。したら
ほんとずっと落ちてたからな。太陽が眩しいよ。健康的だな。お、いいんじゃね？いいんじゃね？よいしょ。これ朝飯の予定だったんだけどなんか遅くなっちゃって久々のキャンプで出遅れて結局もう12時ちょい前ぐらいまでかかってしまったけどようやく飯にたどり着きました。ではじゃがなんだじゃがガレットホットサンドいただきます。うん、これはうめえ。
気持ちいい。いや元気があれば何でもできるね。元気があれば何でもできますね。いや元気がないと逆にね、元気がないとねキャンプもねできないね。本当にキャンプは本当工程がやることがいっぱいあるもんな。準備して撤収するまでやっぱり当たり前じゃないよね。元気があればこそ楽しめる。4ヶ月ぶりぐらい。いやこじらせましたね。いやこじらせたな。あったかくなったらね頑張ってくるかと思ったけど、ずっと寝込んでましたね。これを機にね徐々にね活動できていけばいいんだけどね。てか気持ちよすぎる。この焚き火台も多分5月に買った以来だから同じぐらいだと多分4ヶ月ぐらい買ったきり来なくなっちゃって全然火入れできなかった今日もしなくてもいいかなっていう感じになっちゃってますがだってやっぱ焚き火したいんだけどね。あと富士山が見えれば麓っ腹だよこれ。千葉県お邪魔します。いいね。うとうとしてきちゃった気持ちいい。おやすみなさい。焼肉丼作って食べたいんだけどね、何もする気がない焚き火すらやらなくてもいいかなって気になってる気持ちよすぎる気持ちよすぎますよここ。結構広いからでかいのだろうと長いのだろうとガンガンいけそうな。これなんか米炊けたんだけどなんか味見したらなんか甘みが全然なくて、苦いってほどでもないけど熱いなんかちょっと傷んでるなんか変な微妙な感じだったんでやめました。今日肉だけ食べます。最後肉だけ食べて今日はお開きにしよう。よし漬け込んだんでだいぶうまそうだな。よしじゃあいきますか。よいしょ。ジューって言わねえな。
らかけうめっ。